それはこっちにもいるよ。こっちの方がちょっとちっちゃい女の子だ。でこの間、一昨日ぐらいかな、自分で帰ってきて、ピンクがスイッチなの。ピンって連れてったらできて、みたいな。
そう早くない？でもマフだ。あとはバロあるね。最後ください。茶をください。チャイの写真をください。はい。メスなんだ、あるね。こっちメスか。あれ？オスとメスが。ねえ、なんで写真撮るときになって2匹とも消えんの？あ、出てきたよ、今日は。やった。来たこれ。来た。とかないよね。なんで僕言ったし。あ、多分あれメスのアルゴだ。なんかね、多摩動物園のサイはなんかちっちゃい時に虎に襲われたかなんかでなんか傷ついてるんだよね。どう？あれ、サイ。あ、そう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 。玉動物園使用されてる。ここで。向こうか。